こんにちは、のぞみ情報局です。滑舌の良くないマッサンに代わってお伝えします。巷を騒がせている新しい病気の治療法が急がれる中、厄介な病気に手探りで対抗しなくてはいけない状況で、批判ばかりでなく協力すべき時なのに、国民感覚に寄り添えないのであれば、おやめくださいって、この人は何を言ってるんでしょうね。その国民が、直接、あなたも、桜を見る会にうんぬんと民主党政権下のことを指摘したらつまらない反応ですと返したご本人がよくもまあ麻生さんに対してはやめろと上から目線で言えるものです。あなたこそおやめくださいですよ。2月28日付のデイリースポーツによりますと、立憲民主党の蓮舫副代表が28日ツイッターに新規投稿、麻生太郎財務相が新しい病気の感染拡大による小中高校などの臨時休校に関し、学童保育などの費用負担について質問した記者に、つまんないこと聞くねえと発言した報道を引用して、国民感覚に寄り添えないのであれば、おやめくださいと苦言を呈した。蓮舫氏は、あなたにとってはつまんないことなんでしょうと切り出し、親にとっての費用負担は、とても大きいものです。税金を預かる立場で、この国民感覚に寄り添えないのであれば、おやめくださいと進言した。報道では、政府が臨時の支出をすることも具体的に考えているかという質問に、麻生氏は、費用がかかる場合は、政府が払うのは当然のことなんじゃないですかと回答し、次の質問を待つ間が空いた時に、その質問をした記者に、つまんないこと聞くねえとつぶやいた。記者は、国民の関心事ですと返答したが、麻生氏は、上から言われて聞いているの？かわいそうにねえと畳みかけたという。SNS では、つまんないこととは、当たり前のことを聞くなという意味で発したという解釈で麻生氏を擁護する声も多かったが、それでも、閣僚が、質問を、つまらないと、断じることへの違和感や相手を見下すような言葉に、謙虚さがないといった指摘も。また、つまらないと言われながらも、政府が払うのは当然のことという言葉を麻生氏から引き出した記者の仕事を評価する声もあった。とのことです。以前、立憲民主党が国会審議で桜を見る会を優先して、新しい病気対策を後回しにしていることを自民党の世耕議員が批判したとき、これが私のステータス。私にとっては、新型よりも、桜の方が大切だと言い切った蓮舫さんがよく言いますね。恥を知らない人間だと思いませんか？これが、自分たちに対する批判は、一切認めず他人批判に特化している立憲民主党の正体ですよ。皆さんはどのように思われるでしょうか？どんどんコメントしてください。動画への評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。チャンネル登録していただければ大変励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。